い、本日ですね、こちらノースペースのヌプシについてお話していきたいなと思うんですけども、なんとヌプシですね、僕が思ってるのとは違う使い方とかも結構あったりするんですよ。で、僕今まで動画散々今までパパパパってこう作っていたわけなんですけども、なるほどこういう使い方もあんねんなっていうところもあったんで、ご紹介ね再度したいなと思いますし、この動画を見ていただいてる方ってヌプシを買おうかなって思ってはる方とか、追加で違う色買おうかなって思ってる方がいらっしゃるかなと思いますので、そういった方の背中を押せたらなというふうに思っております。こちらがですね、僕がもう着用して4年ぐらい経つんかな。もう実際問題着てて、いろいろこういろんなシーンで着た上で、もうボロボロになってきてる、まあヌプシなわけなんですね。まあパッと見そんな感じでボロボロになってる感じはないかなと思うんですけども、これ見た時にあるあるな話なんですけども、YouTuber の動画見たりとか、あとお店に買いに行くじゃないですか。ほんならどうしても派手な方に目行くんですよ。僕らもそれしてもらうのはクリック率上がらへんから、こういう派手な色味とか、こういう派手な柄とかを着るんですけど、実際問題これ家にあったらね、相当派手なんですよ。で、日常生活でも着ていくんかと。あ、今度同窓会あんねんと、久々に行って。まぁ、あ、ちょっと居酒屋行くときに、こないだ買った柄のヌプシ着ていこうと思ってパッて着てたら、お前なんでそんな若作りしてるのみたいな。お前もうええ歳やねんからそんなん着てこんでええから、なんて言われたりしたら、ズキーじゃないですか。せっかく買ったけどって思うし、でも赤とかもそうですね。これ動画で見てる分には、すごい、あ、可愛らしいな、ちょっとインパクトあるなとかってなるから、あ、買おうかなと思うけど、これ家あって見てくださいよ。めっちゃ派手やから。もう僕、一時こればっかり着てる気あったんですけども、いろんな人に、拓造さん見ました、拓造さん見ましたってインスタ来るようになったんですよ。だから赤はめっちゃ派手ですからね。まあ一応それだけ先にお伝えしておきます。で、ヌプシのいろんなね、レビューとか見させてもらったんですよ。ほんならもう今年販売してるんですよ。2024年バージョンが販売してて、新色のカラーとかもこんな感じであるんですけど、実はこのメンズヌプシって、レディースヌプシとはまた違うんですけど、レディースの人ほどヌプシのこのメンズ買ったりするんですよね。で、レディースのヌプシってちょっと丈が短いから、それが嫌やからってことで長いのを着てたりするんですけど、僕の嫁も全く同じで、メンズヌプシを着てるんですよね。あとね、意外やったなっていうのが、レビューであったんですけど、60代のね、女性の方が書いてたんですよ。パーって見てたら、母へプレゼントしました。めっちゃええ話やんと。使ってみたんですよね。ほんなら、お、あったかいし軽い。あ、これうちのお母さんにも着させてあげよう。まあ、プレゼントしてあげたと。すごい話やなと思って、冷静に考えたら、ちょっと待てよと。60歳の人が書いてはるレビュー。お母さんおそらく80やろなってなった場合、結構ファンキーやなと思ってね。ヌプシのおばあさんでヌプバーっていうことで、僕見たことないんですけども、たまにおじいさんとかがいてるんですよ。ヌプジーっていうのがこうってね。色あせまくったこの黒のところとかが、もうなんか色あせすぎて茶色とかになってる人いてるんだけど、それはヌプジーっていうのがね、たまに原付とかに乗ってはる人、まあ僕の近くにはよくよくいてるんですよ。ヌプシって1990年から出てるから、当時のオリジナルのヴィンテージを着てはる人とかがたまにいてらっしゃってね、本人気づいてるかどうかは知らんけども、まあたまにヌプジー、ヌプバーも着るぐらい、やっぱり世代がかなり広いと。で、特にこれ、いいとこの理由としてはやっぱ値段が安いんですよね。で、値段が安いって言って、このジャケット、今3万9000、4万円近くするんですけども、ここ5年ぐらいでだいぶ値上がりしました。この5年前までっていうのが、ほんまに3万円切るぐらいの値段で販売されてたわけなんですよ。で、たった5年でもう1万円ぐらい上がっちゃったんですけども、それはダウンで考えたらね、相当安いんですよ。例えばこういうストーアイランドとかいったら、まあ20万円ぐらいしてくるし、このモンクレールとかいったら30万円ぐらいしてくるわけなんですよ。って考えたら、桁一個違うんですよね。で、まあレビューとかでも結構あったんですけども、買い替えれるみたいな。腐ってきたり、劣化してきたりしても、まあ今年買い替えようかなと思ってますみたいな感じでレビューがあったりして、まあ確かにこう、買い替えやすい値段帯ではあるよねっていうところもそうやし、あと、まあコーディネートの幅が広いみたいなところもあったんですよ。今みたいな感じで、ほんまにシンプル。もう何にも考えてない。パンツ履いて T シャツ着て、ジャケット羽織っただけ。もうこれだけでも、まあ、OK っちゃ OK やし。ほんで次はね、例えば、ノースフェイスのこのバーサタイルパンツですね。ちょっとゆったりめのパンツ履いて、まあ、靴とかもなんかモコモコした靴履いときゃ、まあ、これはこれでちょっと男っぽい、なんかダンサーっぽい感じでね、いけるかなと思いますし、他で言うたら、まあ、こういう感じで白のパンツでも、まあ、いけんことないっちゃいけんことないけども、まあ、ちょっとこれもまた若作りしてるっつって怒られたり、いろいろ言われる可能性もありますので、まあ、そのこと言わんといてください、ほんまに。それはもう僕も30超えたら若作りしちゃなかんねんけども、まあ、あんまりヌプシはね、どっちかって言ったらこう渋い感じにあんまなりづらいからちょっと可愛くなったりとかしやすいんかなと思いますけども、まあこんな感じとか、まああとまあカーゴパンツとかね、トレンドのやつやったら、はいと、まあこんな感じでカーゴパンツ履いてもまあ全然問題ないよねっていう感じになってるので、まあ何パンツ持ってこようがまあ合うじゃないですか、この形でね。でそういうところもまあいいんじゃないかなっていうところとか、あとまあダウンの質がね良くなってるっていうところもあるんかなと思います。っていうのもちょっと5年6年ぐらい前までこのモデルは違うんですけど、ダウンとフェザーの比率で違うかったんですよ。特にこういう白っぽいやつとか黄色のヌプシ買う方は注意なんですけども、ちょっと色味なんかこう汚れてませんかと、なんかこう見たらなんかまだら模様みたいなのがあったりとか、このあたりよくよく見たらなんかちょっと黒いのがあったりするんですけど、これ汚れてませんかっていうことで、まあこれ白やから真っ白やから見えるやんっていう感じだけじゃなくて、黄色系も結構見えやすいんですよ。今年は黄色出たかなちょっとわからへんねんけども、それなんでなんかっていうと、こういうね真っ白なやつとかもあるんですけど、こういう真っ白なやつってやっぱり綺麗じゃないですか。で別に白でも茶色でも性能は一緒なんですよ。だからこれ茶色入ってるから、うわ茶色入ってバッチーわと、あバッチーって
て大阪汚いってことなんですけど、バッチーはっていう人いてるかもしれないけど、全然そんなことなくて、ダウンとしても性能は変わらへんし、菌もいてないし、もう安心してくださいっていう状態なんですけども、やっぱり薄い色を使った時に結構これが見えてくるんですよね。でそれを嫌がる方もいらっしゃるんですけど、ただじゃあオールホワイトにしてと、こんな感じでオールホワイトのやつにやってって言ったら値段が高なるんですよ。でそれするとこの販売額では絶対無理なんですよね。その4万円切る額では絶対無理になってくるから、そこに関してはもうあえてその色を選ばない。例えばこんなんカモとかにしたらもう全く見えてないから何の問題もないですし、まあ、ブラックとかやったら全然問題ないじゃないですか。フィルパー的に言うとですね、ダウン 70% フェザー 30% で600フィルパーなんですね。でこっち側がダウン 90% フェザー 10% なんですよ。皆さんフィルパーはフィルパーって言って、もちろんフィルパーも大事なんですけど、3つ要素があるんですよ。フィルパワーっていうのと、ダウン比率90-10とか80-20とかっていう比率、あともう一個がダックなのかグースなのかっていうところの、この3つを掛け合わせると大体の位置が見えてくるんですよね。で今回ので言うと、このノースフェイスはダックである、グースであるっていう明記はしないんですけど、おそらくダックなんですよ。でダックっていうのはよりどっちかって言ったらちっちゃくて安い方、いやいや分からんでと、グースいい方使ってるかもしれんでっていう人もいてるんですけど、もしいい方使ってたら多分白に統一するんですよね。こんな茶色とか入れてこないので、まあおそらくそのコストは下げてるので、まあダックであろうと。でダックやから俺らに何が悪いんってことなんですけど、ダックにすると量をいっぱい入れないといけない。例えばこれって600フィルパワー、全く同じ重さ入ってるんやけども、600フィルパワーとこっちが次900フィルパワーってあるじゃないですか。ほんなら同じ重さやのに傘高が全然違うんですよね。でこれで 10g とかもないぐらいやったはずなんですよ。10か1かちょっと忘れたけども。でダウンジャケットに 100g 以上入ってるので、そう考えるとこの分の隙間をまた埋めるためにいっぱい入れていかなあかんっていうのが、ダウンの質、フィルパーが下がるとどうしても重たくなると。ただこのヌプシでも軽いっていうお声があるんですよ。でヌプシ自体が 700g ぐらいであるっていうことなんで、多分他のね備品をすごい軽くして作ってるんやと思うんですけど、でそれと産地に関してはちょっとわからないんですよ。台湾、中国とかロシアとかヨーロッパとかいっぱいあるんですよね、産地も。だからちょっとそれもわからへんし、であと最後のフィルパーも、この600フィルパーの 70% のダウンっていうのと、700フィルパーの 90% のダウンっていうところで言ったら、ダウンが今 80% なんですよ、ノースフェイスが。だから多分ちょうど間、フィルパーで言ったら650前後ぐらいちゃうかなっていうのが仮説なんですけど、その要はヌプバーとヌプジーがそんなこと興味あるかって言われたらちょっと興味ないかもしれないんで、もうそこ終わりたいなと思います。で700やった場合、おそらくここに700って US と同じ仕様に書くと思うんで、アメリカバージョンはこのように700って手首のところに書いてるんですけど、まあ日本の方に記載がないってことは、フィルパーの方は正確に分からへんとしても650前後かなっていうところで、700超えることはないかなとは思います。だから軽いのは軽いんですけど、それはもっと上が軽いのがあるんですけど、ノースフェイスの中では非常に軽い。なんで他のやつは軽くないのっていうと、全く同じバルトロとかもダウン使ってたりとかする反面、部品が多いんですよ。とにかくフードがでかかったりとか、その備品が多い、チャックがファスナーが多かったりすると、その分重くなってくるので、やっぱり快適性なんてやっぱ軽い方が僕らからしたらいいじゃないですか。で、そういうところで軽くていいですよねと。僕ね、このヌプシの一番すごいとこ何かなと思った時に、フードやと思ってるんですよ。このフードのところに、くるくるってフードが収納されてるわけじゃないですか。だからこれ、首元ってダウンなんかなと思ったら、実はフードの塊なんですね。で、これってね、画期的やなと思ったのが、フードにすることによって、まあ、例えば雨降った時とかもフードに対応できるっていうのもそうやし、作り手側としてもコストを抑えれるじゃないですか。ここにダウンも入れなあかんかったら、またダウンの量増えてくるから、どんどん値段も高くなってくるけども、さ、生地代の方が安いので、生地にすることによってそういうとこ代用できて、しかもなおかつあったかいんですよ。これってちゃんと考えられてんなっていうふうに思うんですけど、思う人いてます？いてないと思うので次いきますね。サイズ感に関しては、まあ、いつもと同じぐらいでいいんちゃうかなと思うんですね。僕これ XL にしてるんですけど、ここだいぶ絞ってますから。絞って XL。で、絞らんかったら L サイズはこんな感じなんですよね。ちょっと色が違うから、比べようがないんやけども、袖も全然足りてるし、丈も足りてるから、まあ、サイズに関しては僕は L なんかなとは思ったりするんですけど、ちょっとゆったり着たい方とか、まあ別に全然ワンサイズ上げても、そもそもがこれオーバーサイズじゃないんですよ。ダボってしてるタイプじゃないから、オーバーサイズオーバー家みたいになることはなくて、上げてもそんなに着膨れしづらいっていうところも、まあいいんかなと思うので、あえて上げたいっていう人は上げて、さっきみたいにここキュッて絞っちゃえば、意外とそんなに大きく見えへんかなとは思います。まあ、僕は個人的にはね、これよりももう一個おすすめしてるんですよ。それがね、セレブヌプシっていうのがあって、セレヌプですわ。セレヌプっていうのが何なんかっていうと、このダウンジャケットってすごいいいんですけど、結構ダウン抜けが多いっていうのも有名どころであるんですよ。それが何なんかっていうと、例えばこんなんとかもそうですけど、もうダウン抜けてますよね、この辺から。ダウン抜けたりとか、もう結構ありとあらゆるところで、この辺りとかもなんか抜けた跡があったりとか、この辺とかもなんか生地もボロボロなってるんですよね。なんでかわからへんけど。わかりますかね、こんなよくわからへん、ボロボロなってて。このまた抜けてますよね。軽く作るために、生地が薄
薄くなってるんですよ。だから普通はね、例えばこういう縫い目のところから出てくるのはまだ100歩譲ってわかるじゃないですか。だけどこれさっき見てもらったわかる通り、もう生地のど真ん中から破れてるんですよ。こういうのってなんでなんていうと、別にノースフェイスが悪いわけじゃなくて、その軽くするために生地を薄くするとどうしても耐久性って落ちちゃうじゃないですか。セルヌプに関してはゴアテックスを採用してるのがあるんですよ。それが僕個人的にはヌプシやったらいいんちゃうかなと思うんですよ。なんでなんかっていうと、まあこれは好みなんですけど、このノースフェイスのロゴが見えないんですよ。要は同色なんですね。黒黒なってるんですよ。だから見ててもなんかヌプシに似てんねんけども見たことないよねっていう感じになってるんですよ。でそれでいてゴアテックスを採用してるから生地も丈夫やし、多少の雨とかも対応できるんですよ。いやこれできるんちゃうの？これちょっと残念ながらこちらの方が対応しておりませんということで、濡れたら濡れた分だけダウンもペタンコになっていきます。そう考えるとゴアテックスバージョンのヌプシっていうのはめちゃくちゃデメリット、ここのデメリットを改善してくれてると思うんです。で僕ももちろんセレブじゃないんでセレヌプは持ってないんですけど、うちの嫁はセレブなんですよね。だからセレヌプを持ってて、一番今使ってるダウンで何が使いやすいっていうと、やっぱセレヌプが使いやすいっていう話をしてたんで、結構毛玉なりやすい、あとダウン抜けがひどいとか、そういう結構劣化がヌプシは言われるんですけど、それを補うためにゴアテックスバージョンがあるので、まあ、もし気になる方はそっちの方がいいんじゃないかなと。値段的にも 1.5 倍か 1.67 倍ぐらいなんですよ。だから2着買う日にやったら絶対こっちやんねっていう感じなんですよね。ただ値段的にまあ4万円しないぐらいで買えます。まあ、さっきも言ったプレゼントっていう方法もありますって考えたら、一般的には雨の日は俺外出ませんと、傘もさしてる、ご安心くださいっていう方なんかは全然問題ないんですが、これも毎年言ってますけども、一瞬で売り切れます。だからすぐ買いに行ってください。特に人気の色、人気じゃない色だけ残ってますので、人気の色はもうとにかく欲しいと思ったら買いに行かなあかんし、黒はいつでも買えるとしても今年のカラーとかで、あ可愛いなとかって思ったカラーはもういかんと速攻でなくなるし、これ US バージョンで売ってたんですけど、何人気だったか分からへんけども、日本バージョンも去年か一昨年出たんですよ。直営店限定で瞬殺、もうすぐなくなってるから、人気やなと思ったらすぐ買いに行かなあかんし、なんか卓造さんみたいに派手なの着たいって言ってくれる方もいらっしゃるんですよ。でそういう方にいつもおすすめしてるのは、外は地味でいきましょうと、で逆に中のインナーを派手にしていきましょうよ、それやったらやりやすくないですかっていう話はするんですよ。これが例えば着ていって、お前そんな若作りすんなとか、お前ダサいねんとか、もう似合ってないねんとか、今更かもかよとかってぐさーっということを言われたら、二度とこのジャケット着ていけないんですよ。ただこれがブラックやって、インナーが例えば赤やとするじゃないですか。組み合わせさえ変えればカモと合わへんけども、赤のインナーと黒のダウンはあったりするじゃないですか。だからまあ当たり前なところなんですけど、極力見える範囲が狭いとこに色を持ってきて、特に上半身のところの色味なんか派手にしちゃうと、まあ一応僕パーソナルカラー持ってますので、一応そんな体が偉そうに言ってるんですけど、やっぱ見ちゃうと印象強いので、極力ちっちゃいとこで、特にインナーとかやったらここしか見えないとか、チャック閉めちゃえばここしか見えてないので、まあそういう感じで着ていくのはいいんじゃないかなっていうことで、今回ヌプシについてお話をさせていただきました。まあ今日ね、皆さん動画見ていただいてる中で、あんま聞き慣れない言葉、例えばヌプジー、ヌプーパー、セレヌプーいう言葉が出てきたんかなと思うんですけども、まあそれはね、自分が今度買い物行くときに、うちの両親にね、ヌプジー、ヌプーパー仕上げようかなとか、あ、次俺セレヌプ買おうかなとかっていう風に、自分の中で思ってもらって、あんまり口に出して言っちゃうとね、こいつ頭痛いなと思われますので、気をつけていただけたらな、ということで本日はね、ヌプシーの動画についてお話しさせてもらったっていう動画になってます。また別の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。